はい、次の曲ですね、これも、先ほど言いましたようにずっと温めていた曲で吹奏楽の曲ですが、知恵を持つ海、シー・オブ・ウィズダムという曲です。清水大輔さんの曲です。この曲はやはり今年の私の曲もそうなんですけど、とても分かりやすくて、明るいところもあり、そして軽快なところもあり、素晴らしい曲です。もうとってもマンドリンに向いてると僕は昔から思っていまして、ぜひやりたいと思ってた、本当にこう大切にしていた曲なんで、ぜひこれを聴いていただきたいと思います。